熊本県有限会社三遊機械です。いつもありがとうございます。本日は久保田トラクター KL30 のクラッチ不良のため2分解作業を実施し、ただいま修理が終わったところです。こちらが交換した部品です。その他点検整備を進めております。当社は農業機械の修理販売買取を行っております。皆様からのご連絡をお待ちいたしております。今日も一日頑張ります。